6月19日、まだ金曜日ですね。いやちょっと曜日の感覚がおかしくなってきちゃいますよね。久しぶりに散歩っていうか、子供を送り届けてから、家に帰る途中です。私の13歳の息子が今日お泊まり友達の家に泊まりに行くんで、でママ一緒に散歩するっていうふうに言ってくれたんでね、まあ、歩いて行ける距離で、一人で行く時もあれば私が荷物持ったりもするんですけれどもね。お泊まり会止めたり子供の友達が泊まり来たり、あと子供が友達の家に泊まりに行くの私大好きなんですよ。でそれが始まったのが小学校1年生の終わりぐらいですかね。でまあ一番楽しかったのは小学校3年生の時で、もう金曜日と土曜日両方とも泊まり友達を泊めたり友達の家に泊まりに行ったりとかしてましたね、私の子はね。で彼が 3年生ぐらいの時に初めて聞いたんですけども、アジア系の親はこのスリープオーバーっていうんですよ、まあ、泊めるにしても泊まるにしても、その子供子供同士のっていうかスリープオーバーが嫌いなんですって、そのアジア系の親御さんは。へえってちょっと思いましたね。でそれは女の子だと嫌なのかなみたいな、例えば女の子のいるお嬢さんのいる家庭だとそのお嬢さんを人の家に泊めるのが嫌だっていう人、アメリカはやっぱりアメリカに限らないか、怖いとこなんで、世の中怖くなってきてるんで、男の子だろうが女の子だろうが、こう誰かの家に泊まりに行くと誘拐されるとか殺されるとか、セックハラにの目に遭うとか、今ちょっと変な言い方しますけど、それをなんか気にしてるみたいなんですよね。で一応男女同権って言っちゃおかしいですけど、女の子は心配ですよねとかってもし私が言うと、いや男の子だって危ないよってちょっとそういう話になっちゃうんですよ。であとは中学生高校生とかだと私が聞いた話はですね、なんか中学生ぐらいでもうスリープオーバーをやりた許さない親御さんの話をちょっと聞いたんですよね。その3年前私たちサンディエゴに住んでたんですけど、そこで仲良くなった人の話だと、なんか上の子が、友達の家に泊まりに行ったんだか、それなんかの時にその親にしてみたら見てほしくないサイトを見ていたと、それでもうスリープオーバーには行かせたくないっていう風にちょっとそんな風に言ってましたね。で、あとは、女の子は心配ですよねとか言って、言っちゃいけない、男の子だって怖い思いするかもしれないんで。でですね、あと映画なんかで見た話だと、その誰かの家に泊まり行って、そのお子さんがですよ、スリープオーバーで、でなんかお父さんの友達に変なことされたとか、要するにそういうことのし、ある映画ではそういう話が出てきたんでね、それでスリープオーバー、アジア系に限らずどうなんでしょうね、特にアジア系の親はその嫌がるって
言ってましたね。まあ要するに友達の家に泊まりに行かないで一晩中勉強しろってそういうことですかね。アジア系の親御さんってタイガーペアレントって言ってこう勉強しろ勉強しろってギャーギャー言うらしいですよ。成績が ABCDE でしたっけ。でその A は A で当たり前、 A がアバレージで B がバッドで C が呪いのカースで D はなんたらとかって。でまあ多分それ大げさに言った話なんだと思うんですけど、で一般のアメリカの家ではその例えばまあ A はエクセレント、 B はグッド、 C はフェアだったかパッシングだったか、 D はちょっと分かんないですけども、で F を食らってしまったらよし将来はフットボール選手だみたいに言って慰めるとか、まあそれ YouTube で見た話なんで本当かどうかまあ分かんないですけどもね。なんかスポーツチームに入るのもなんかちゃんと学校の勉強してる人に限るとかって、イケメンに限るじゃないですけども、なんかそれアカデミックエクセレンスがある生徒に限るみたいな、なんかちょっとそういう話とかも聞くんでね。おっと鳥がいる。そうです、スリープオーバー。まあそうですね、まあ私はあんま勉強できる方じゃなかったんで、でまあ子供の知能って母親から受け継ぐとか言うんでね、まあ私はギャーギャー言いませんよ。で特にうちの家系は私のお姉さん、私よりも頭の良かったお姉さんは中学2年生でちょっと成績が伸び悩んじゃったんですよ。まあ、中学2年で私はすごい天才だ、勉強できるんだ、だから努力しなくてもいいんだとか、なんかそんな風に考えて、なんか小学校高学年ぐらいの時は塾でいつも3本の指に入ってたって、上位3位だったらしいんですよ、大して勉強しなくても。まあそれでちょっとなんかこう私は努力しなくてもできるんだとか言って思っちゃって、まあ努力をしなくなったと。で中学2年で成長は止まって、で高校3年生の時で結局高校はまあまあ普通、中の上のところにまあ行きましたね。あの頃はまだまだ受験とか大変だったんでね。であとは私のいとこは小学校5年でちょっと伸び悩んじゃったんですよ。なのでね、まあ私はまあ自分の子供にはあんまりギャーギャー言わないですね。かわいそうっていうか、私自身そんな勉強できる方じゃないんで。であとなんか勉強ってギャーギャー言うと背が低くなるんじゃないかなってちょっとそんな気がするんですよ。まあ私高校生の時に生徒一人一人ちょっと見たっていうか、で成績のいい生徒って結構小柄な人が多かったんですよね。で勉強そんなにガリガリやってない生徒は結構背が高い人が多かったような気がする。まあ、それ日本の話ですけどもね。だけどその一方でアメリカで聞いた何でしょう、ステレオタイプっていうか、都市伝説だかちょっとあれですけども、背の高い人は頭がいいとかそういうジンクスがあるらしいんですよ、アメリカでは。でまあ背が高い人の方がその簡単に仕事決まるとか昇進できるとか、あとはなんだ、昇進できるとかですね。そでなんかなんか大統領選挙も、まあ、別に顔とか背丈で決めてるわけじゃないとは思うんですけど、
なんか背が高い人の方がいつも勝ってるような気がするんですよね。なのでまああのでちょっと目が悪くなったりすると後々ちょっと、うん、あれだしとかも思うんでね。ということで、であのよくねあの子供が一人だけだとまあその先輩ママとかからあのディスられるんですよ。で特に子供が3人いる人からはもう絶対にディスられる。であの自分の夢を子供に押し付けないで押し付けない方がいいよとかって言われましたよ。そんなことやってもいないのにムカつくなってちょっと思いましたけどもね。それでは人付き合いとかそんなしなくなっちゃったんですよ。背景動画の説明をするの忘れてましたね。この建物が、メトロの駐車場ですね。で、ここもメトロの駐車場なんですよ。で、もうほんと空っぽですけど、まあコロナウイルスの関係で。で、あそこにあるのがあの、ツインブルックステーションですね。で、あとヒルトンホテルありますね。あの、私今年50歳なんですけど、70歳とか75歳ぐらいになったら、ヒルトンで働けるようになりたいなって思ってますよ。まあ、あの、まあ、今私オンラインで、あの、バーテンダーになるための勉強をオンラインでしてますけど、あの、実技の方のが、あの、クラスも本当は取りたいんですよ。だけどまだ始まってないんで。で、その後、あの、ケータリングで働きたいんですよ。で、ケータリングだったら、あの、まあ、卒業式、結婚式、お葬式とか、いろんな場所に行けそうで楽しそう。あの、例えば今週は DC の結婚式。来週はバージニアのお葬式。その次は、メリーランドで卒業式のパーティーとか、そういうのをあっちこっち会場行けるの楽しそうだなとか思うんですよね。それで、ケータリングの仕事したいと思うんですよ。で、そっちのケータリングの方で仕事を覚えたら、まあクルーズシップで働きたいですね。だけど私まあ、あの日本人の店員結構少ないらしいんですよね。なのでチャンスかなとかも思うんですけれどもね。まあ私美術とかデザインの方ではあのカリフォルニアの短期大学で準学士まで取ったんですよ。まあアソシエットディグリーですね。あ、どうしよう、このビデオ聞いてる人の中であのすごいインテリの人が何人かいるんですよ。あの短期大学とかコミカレとか言っても、でも皆さん人格者なんでね、コミカレとか聞いてもディスったりしませんよね。まあ、されてもいいんですけど。で、その、絵の、あ、なんだ、あの、版画とかを売るアートのオークションの会社が、ウエストパークなんとかって言うんですよね。だけど、それ、あのウェブサイト見たらなんかもうそこで働きたい人がもうすごい何十人だか何やらで、でもあのその仕事のアプリケーション申し込み用紙ですかね、そのジョブアプリケーションすらなんかちょっと閉じられてたんですよね。まあ私陰キャコミュ障だし、パブリックスピーチングパブリックスピーキングとか多分私が下手くそだろうと思うから、やっぱりバーテンディングの方で頑張った方がいいかなって思いますね。はい、じゃあもうすぐ時間になってしまいます。私が住んでるとこの、自分家の空き部屋を使って、民泊をやってる、民泊の Airbnb をしてるんで、で、ここに駅が見えますよね。この、駅をここから電車に乗ってあのスミソニアンとかあのホワイトハウスとか、観光に、をお楽しみください。では今日のお散歩でした。ありがとうございます。